というか先日小倉山に行ってきたんですけれども、本当はもっとね早くね靴を洗いたかったんですけれども、いろいろやることがあってねできませんでしたので、今日やりたいと思います。まずはねこれソールをねまず外しておきます。そしたらこれ紐を全部ねこんな感じで取っちゃいますね。これはこれでねまた後で洗うんですけどね。そうしたらこの底がねもうこんな感じドロドロになっちゃってるんですよ。下山した時にねだいぶ落としてはきたんですけど、こんな感じで汚れてますので、これをね洗っていきたいと思います。ちょっとカリカリになっちゃったんでね、少しね水につけといた方がいいかなと思うので、で私ねバックカントリー穂高の方でね靴を購入したんですけれども、お手入れセットもね一緒に購入したんですね。そうすると中にねこんな感じでいろいろ入ってるんですよ。いっぱいね道具入ってるんですけど、ちょっとやり方がねよくわからないということだったんですが、こちらのねマニュアルもね一緒にね入っていましたのでね、こちらを参考にしながらやっていきたいと思います。まず泥汚れをね落としていきます。こんな感じでそこにね付着したね泥をまずねこのブラシでこんな感じできれいにしていきます。そうしたら今度はねこういうねスポンジでこういうところについてるね汚れをね取りたいと思います。ほこりをね取っていきます。結構ね、ほこりついてんですよね。もう外側を全部水で洗い流す感じかな。隙間にね、意外と木のくずとかね、入ってるんですよね。よし。今回の私の靴の場合はこんな感じで全体的に水をね弾いているのがね分かると思うんですけど、この状態の場合はねこのままブラッシングしていきます。ブラッシングの時にはこれを使います。こんな感じでほんのちょっとねつけて、これやってる時が楽しいんですよね。この音がいいね、音が。このシャカシャカっていう音が。私はこの音が好き。もうこれね、こうしてね、やるだけでね、毎回ね、ワックス塗らなくても、全然もうこれ自体にねワックスがもう染みついてるから、全然綺麗になる。細かいところはこういうねブラシもあるのね。だからこういうのでちょっと水つけて、こういうところはねこうやってね磨いていく。そうするとね細かいところまでねちゃんと磨ける。こうやってお手入れしたことない人ってやっぱりねやり方わかんないんですよね。私もそうなんですけど、でも最初にねこうやって一式揃えておくとね、いざ必要となった時にね
使えるし、やり方もね書いてあるし、それにね、どんな症状の時にね何を使うってね紙に書いてあるから覚えるんですよね、少しずつね。やっぱり最初にねこういう道具がないと、一からね自分でね選んでね買うのはね難しいです、わからない人は。最初にね高いなと思ってもやっぱり一揃え買っとくと、いつでもね自分のタイミングでねこうやってお手入れできるのでいいと思います。こうやってね磨いていくとね、どんどんねピカピカになるんだよね。本当に気持ちいいよ。でやっぱねこうやってねブラシかけてあげるとね、ちょっとしたあの線傷みたいの、そういうのもねなくなるしね。あんまりね気になるような傷があったら、ワックスかけるときにねそこ重点的によく磨いてあげれば傷は目立たなくなるのでね、なんかいつも新品な気持ちでね履ける。たら磨き終わりましたので、こんな感じ、これで磨いただけでねこんな感じにね綺麗になります。またちょっとねさっき洗ったみたいにした時に、あの水吸い込んでる場合はなんかあのいろいろクリーム塗ったりするんですけど、とりあえず今回のお手入れについては水洗いして、裏はこんな感じで泥を落として、表はブラッシングをしてピカピカになったし、しばらくねこんな感じで乾燥させておきます。乾燥させる場所はねちょっと日陰の方がいいかもしれんね。日の当たらないね風通しのいいところでね乾燥させておきます。これもねついでに一緒に洗っときます。インナーソールもねこれもね水洗いしちゃいます。これはね洗剤つけたりとかはね私はしません。水でねさっと汗をね流すだけ洗っておきます。こんな感じで乾かしておきます。